突撃ファッションチェックをしたくて。週3、4ぐらいでリアル映えしてたので。ご紹介お願いします。今日はアメリと、まあ、でもプチプラのアイテムを組み合わせてるので、うん、アメリ×プチプラコーデでですで、ポイントは最近ちょっと黒色から春に向けてグレーが自分的に好みなので、全体的にちょっとグレートーンでまとめてるのと、でデニムも、まあ、トレンドとしてちょっと取り入れたいなと思ってたので、パンツ履かないのでスカートでちょっとセットアップっぽく着てます。かわいい。セットアップじゃないんですか？そう、上はビスチェ、デニムのスカートちょっとブラックで合わせて着てます。めっちゃレイヤードしてますね。割となんかシンプルが最近好きなんですけど、ちょっとシンプルすぎたらちょっとね、なんか物足りないなってのもあるので今日はビスチェと中にベストを重ねてるんですけど、ツーウェイのフィッシュジャケットを重ねて、なんか色味は春っぽく T シャツで合わせて着てます。ありがとうございます。お疲れ様です。早速なんですけどコーデのご紹介お願いします。はい、この、 パンツを今日は履いてきて、検討会の時からすごい気になってたんですよね。ワイドパンツ、かわいいですよね。ワイドパンツと中のレースのリースをセットで履いてきまして、がっつりこことかも開いてるんですけど、足出しとかは普段しないんですけど、これはすごいしやすいデニムあんまり履かないので、私ちょっと甘めのブラウスとかモードなベストとか合わせて、ちょっとカジュアルだけどフェミニンさも取り入れるようなコーデにしてきました。あやまっぽい。私好きなんですよね、こういう甘めの、ね、ブラウスにちょっとワイドめのパンツ。実際に見たらジャガードの感じが立体感になるとすごい高見えするアイテムだなって思って、これもキャンプできちゃいました。アメリカールです。ありがとうございます。はい、後ろも可愛い。あー確かに。中とかも
どういう感じで着られてるんですか？なんか私は今ニットのベストと、これはアメリ前に売ってたパンツ、カーゴパンツ、女性からのトップス合わせて、キャラ入れると一気になんか春っぽくなりますね。そうなんですよ。ちょっと靴も最近ピンクのスニーカー買ったのでちょっと履いてきちゃいました。純粋にベージュのトレンチを持ってなくて、インナー次第で結構雰囲気変えられるので、なんかブラウスにしたり、今みたいにカラー入れたりとか、なので使い勝手いいかなと思って、ありがとうございます。私初めてのデニムスカートなんですけど、めっちゃ気に入ってて週3、4ぐらいで履いてます。めっちゃ可愛い。可愛いですよね。私もそのデニムスカート大好き。私、リナさんの受注会の時のインスタライブで履いてはったの見て、可愛くて欲しくなっちゃいました。嬉しい。なんかソックス合わせ、なんかこういうスニーカーでソックスちょっとチラッと後ろから見える感じとかめっちゃ可愛くて、めっちゃ似合わせてきたくて。で、デニムスカート初めてだったんで、ちょっとモードに着れるようにブラックにしてみました。やっぱりデニムなのでどんどん馴染んできて、すごい履きやすくなってきました。ズルっと感ね、そうなんです。もっと長くてもいいなぐらいなんですけど、24インチの一番小さいサイズを着用しております。シャツもアメリですもんね。そうです、シャツはあの本気シャツです。後ろがめっちゃ可愛いです。インスタライブできたらもうすごい可愛いと思って、横から見た時の開け方とかがめっちゃ可愛くて、程よいチラ見せ。そうなんです、やっぱ本気なだけあるなっていう。ここのポケットとかも可愛くて買っちゃいました。最近いっぱい買ってます、このバッグも。そうですよね、今思いますか。バッグほんまや、私も買った2色、2色買ってて、それ聞いたりして買っちゃいました。めっちゃ使えます、ほんまに。今日はほぼほぼアメリカを出て、ちょっとラフにカラーのスニーカー入れてこれにしました。かわいい。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。コーデ紹介お願いします。どうでしょうか。はい、お願いします。なんか緊張する。今私着用してるのがセットアップの、スウェットのアイテムです。私結構私服でもスウェットのセットアップが超万能アイテムだと思ってて、セットアップにジャケットとかちょっときれいめなアイテムミックスする着方がすごい好きなので、もうこのセットアップは本当におすすめのアイテムです。セットアップだけじゃシンプルなので、サテンっぽい感じのツヤ感あるシャツを腰に巻いてアレンジしてます。写真で見てたよりめっちゃ可愛いですね。実物可愛いよ。すごくたんびにいろんなところがキラキラしてて、めっちゃ可愛い。なんかスウェットだけどすごいアメリらしさもたっぷり詰まったアイテムかなと思います。カットオフで裾は黒布と上がったようなデザインで、あと袖も結構ポイントで可愛いかなと思って、7分というか8分ぐらいで、まあ、お好みでなんかこう上上げたりして、ちょっとこうゆったり作って着ても可愛いですし、スカートのシルエットが結構私すごい気に入ってて、マーメイドっぽい感じのシルエットになってる。バッグがそういえばノベルティの大人気
大好評のめっちゃ使いやすそう。そう、ベルティーで大容量ですね。大容量です出張だといいですね。はい、うん、出張にはもう毎回持ってこようかなって思ってるぐらい、うん、なんかパソコン入れても全然ゆとりがあるサイズがいて、うん、めっちゃ可愛い。2色買いしました。私もいいなでもルクアといったらリオさんが店長さんになられて。そうですね。寂しいですか？寂しいです。マイナちゃんとオープン、マイナちゃんと一緒にお手伝い行かせてもらって見守ってたんですけどなんか離れちゃうなっていうのを目の前にして寂しい気持ちと、なんか頑張ってるなっていう嬉しい気持ちと、まあ、近場なんでチーム関西で頑張ります、うん、はい、ありがとうございます。